ってまいりました。では実況でお楽しみいただきましょう。第46回日本選手権競輪5日目の立川競輪場です。まさに東京決戦、激しい星の潰し合いから果たして明日の優勝戦に進出を決めるのは誰か。第9レースから準決勝戦であります。2025m バンクの方は5周で争うわけであります。第9レース準決勝戦です。1番が栃木の神山雄一郎、2番岐阜の玉木克美、3番千葉の鈴木誠、4番群馬の五冠新一、5番京都の松本人志、6番大阪の金田健一郎、7番埼玉の伊藤浩仁、8番熊本の森内昭幸、9番秋田の有坂直樹。以上9人で第9レース準決勝戦を行うわけであります。白鳥さん、それにしても第9レースメンバーが揃いましたね。揃いましたね。若手の台頭、その追い風に乗って若い力が勝つのか、あるいは50機台55機の鈴木か、ベテラン松本か、伊藤浩仁か、栃木の神山雄一郎61期生、15連勝でこの日本選手権に乗り込んだ神山。そして鈴木誠、特別選抜予選は9着だったんですけれども、一瞬の隙を突いてね、二次予選さすがに鈴木というところを見せましたね。そうですね、もう意地でなんかもうね、はい、進んできたって感じですね。そして岐阜の玉木、現実に玉木が2日目かごあって神山を退けて勝ってますからね。先行して逃げ切ったこの玉木ですね。そうですね、その玉木が成功を取ります。特別選抜予選で現実にこの後ろの神山を退けて勝っております。2番の玉木克美成功を取ります。木誠、8番の森内、最高峰が有坂直樹、こういった体制です。神山雄一郎も落車の影響を心配されたんですけども、二次予選あっさりと逃げ切ってね、さあこの辺り3番やはり鈴木が動いてかき回していこうかという体制です。棒に持っていったらまずいとばかり3番鈴木誠、前に上がって8番森内、さあ2番の玉木が車を引いて神山雄一郎中段を取ります。神山がいい位置を取ったんですが、果たしてこれで、こういうレースしてるとね、気をつけないと。しかし外から行きますね。すかさずこの辺り神山、さあ5連勝の神山すかさず行きました。神山先行です。2番がドーンって行きますからね、はい、まだ2番しかし中段です。4コーナー回った神山先行です。神山雄一郎先行、この辺りがやはり神山の進行調か。さあ神山先行です。7番の伊藤がマークを取っております。伊藤浩仁今日も番手、伊藤浩仁今日も番手、そして鈴木は4番手回り、玉木はどうか、玉木ちょっと動けた、玉木は完全に遅れている、現在最高峰9番手、さあ鈴木誠もちょっと 4番手動けない、鈴木も動けない、後方から9番の有坂負けに、有坂動いた、有坂動いた、しかし亀山先頭、伊藤浩仁後ろ見た、4番5冠、4番5冠来るか、1番亀山外から5冠か、外から5冠か、伊藤浩仁か、5冠か、一気に来た4番の5冠新一、届いたかどうか。第9レース、1着4番5冠選手、2着8番森内選手。連勝単式4と6の組で払い戻し金は3800円でした。はい、ということででは早速インタビューに行きたいと思います。山田彩子さんにお願いします。はい、気合に入ったレースぶりで見事一着になりました五冠新一選手です。おめでとうございます。どうもありがとうございました。どうもおめでとうございます。どうもありがとうございます。今回はね、群馬テレビをキーステーションに全国各地の方々にお送りをしているわけですが、五冠さんやりましたね。嘘みたいですね。いや嘘みたいと言ってもね、二次予選競争でも2着に食い込んできましたし、もう今日は直線勝負で。そうですね、神山さん任せて。はい、道中はやはり足を止めていられましたか。そうですね、でも普段あんまりマークしないんで、自分で動いてきますもんね。ちょっとビビっちゃったんですけど、それにしても突き抜けた時の感想どうでしょう。いや嘘だろうとか思ったんですけどね。そしてね、今度は決勝ということになります。ぜひとも頑張ってほしいと思いますが、レースを振り返って白鳥さんとお話をしてください。ごはん君、素晴らしいね。いや、今回はもう非常にいいですよ。ありがとうございます。もう先行してもよしね、食ってもよし追い込んでもよしってんでね、申し分ないね。でましてね、
今日はもう神山君のね動きにもうペースを合わせて、もう自分が力があるんだけども力を使う必要ないからね、溜めるだけ溜めて、やっぱ4コーナー3番手4番手以内に来ればチャンスは十分あるとみたいですよね。でそれがその通りになってね、なかなか素晴らしいスピードもあるしね、まあ、まあ優勝頑張るんで ね、 そうですね、何が何でももう頑張って、まあ、吉岡というか同期なんだけどもね、負けられない気持ちでね、そうですね、素晴らしいです。こうちょっとね神山が出ていった時に7番の後ろ離れちゃったんでね、そうなんですね、後ろ気にしちゃったから、あれスローペースだからね、まあ無理もないけどね、顔も神山が見いっぱいいったでしょ、そうです ね、 ね、はい、であとはもう鈴木誠もこうねまくるって行こうって気持ちあるんだけどタイムがいいからね一息入れたんですよね、でここから有坂がまくってくるんだけどね、有坂がまくってきたんで鈴木はいいのつくんだ、あんまり打ち抜きすぎちゃったね、よく伸びた、一番また伸びるコースを掴んだね外を、はい、恵まれました、本当に素晴らしい、まあ、優勝戦頑張ってくださいよ、はい、ありがとうございます五冠さん、はい、そして今回はね、次に出る稲村ラリヒロ選手同じ群馬ですからね、そうですね、ここぜひ頑張ってもらいたいですね、はい、名倉圭司さんがいらっしゃいます、インタビューに答えてください、どうもおめでとうございます、どうもありがとうございます、まあ、そうですね、神山選手か鈴木選手につくなと思ってたんですけども、そうすると作戦通りですかね、そうですね、いや作戦通りっていうかもう神山さんの後ろしか考えてなかったんで、うん、それだけですけど、うん、しかしもう素晴らしい足見せていただいてですね、明日は頑張ってください、はい、ありがとうございます、ぜひとも決勝レースでも頑張ってください、はい、ありがとうございます、勝ちました五冠新選手のインタビューでした、そして、うん、そうですね、3着が確定しておりますね、では鈴木さんお願いします、第9レース1着4番五冠選手、2着8番森内選手、3着7番伊藤選手、連勝短式4と6の組で払い戻し金は3800円です。2日目レースの方は第10レースを迎えております。準決勝戦、距離は2025メートル、ランクは5周で争います。白鳥さん、準決勝戦ということでたくさんのお客さんが固唾を飲んで見守る中、そうですね、やはり準決勝戦は、まあ、競輪でも面白い競争の、一番 ね、 ね、もう優勝戦に乗る最後のこの壁ですからね、はい、そうですね、この関門を取り抜かなきゃ ならないんでね、はい、やっぱり各選手も捨て身で来ると思いますよね、まあ、しかし若い力の台頭というんでしょうかね、65回戦の五冠、そして64回戦の森内がね、そうですね、まずは勝ち名乗り上げました。さあ10レースの準決勝戦2つ目です。1番が福岡の平田孝明、2番東京の山口健二、3番群馬の稲村成弘、4番福井の野原哲也、5番大分の大竹慎吾、6番茨城の益子正明、7番三重の海田和弘、8番が千葉の泉田喜一、9番秋田の加藤忍、以上9人で第10レース準決勝戦を争うわけであります。平田と山口、そして3番稲村成弘、もう背を起こしております大竹慎吾、マシコ、7番の海田、そして泉田と加藤、泉田と加藤は同期ですからね、はい、だから加藤にしてみたらもう泉田のとこしかないですね、まあ、切り替えちゃうだろうけどね、はい、切り替え、まあ、稲村が連日動いて、さあこの稲村今日は何かね落ち着いた感じ、まあ、先日の広島のアジア大会共産競輪でこの海田と顔があって山口とも顔があってね、何かやはり後ろに山口がいると伸び伸びとした感じで、そうでしょうね、初日ね鮮やかにまくって海田が逃げて稲村がまくって勝ったわけですけれども、さあそのあたり5番の大竹慎吾は前を取ります。大竹が前を取りました。大竹が2日目の特別選抜予選で平田とちょっと折り合いが合わないような感じでね、そうですね、海田の後ろ、4番手、まあ、3着が権利ですけれどもね、うん、4番手苦しいですからね、そうですよ、あそこじゃね満足せずにね、はい、おそらく切り替えるだろうと思いますよ。海田が鈴木の先行で動けなかったんですけれども、さあその海田が早くも誘導員をかわして正攻法、3番稲村、さあ真っ向から先行争い行くかどうか、インコースが空いた泉田が第3先行か、しかしこれを抑えて海田、
中段からは平田が上がって大竹、さあ大竹、今度は3番の稲村の攻撃を取るか。山口健二はフォアマークを取っている。山口と大竹、どうやらマーク戦です。3番稲村先行、ね、3番稲村先行です。外から7番海田、力勝負になりました。さあ力勝負だ、さあ力勝負だ、あと一周になりました。3番稲村先行、外から海田、外から海田、稲村頑張った、稲村先頭、外から海田、外から海田、まだ稲村先頭、まだ稲村先頭、外から海田、まくり合戦。さあ力勝負、力勝負になりました。野原がついている、力勝負になった。海田先頭か、稲村頑張った、まだ稲村内、まだ稲村内、海田が外、海田が外、稲村インコース、そして外から1番の平田が直線になった。稲村が、海田が勝った、海田先頭に勝った、海田先頭、そして4番の野原哲也、野原、4番野原力勝負、力つきました。4コーナー直線で稲村力つきました。力尽きたですね。払い戻し金は1340円でした。はい、第10レースの S 級の準決勝ですが確定をしております。では競輪リポーターの山田彩子さんです。はい、このビッグレースにふさわしい勝ちっぷりで見事嬉しい1勝を挙げました野原哲也選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。今日は前ですごい主導権争いがありましたね。そうですね。後ろで控えて見ておりまして、どういう心境でした？いやでもここで行かないとないと思ったから、でも一番いいタイミングだと海田君が言ってくれて。そうですか、海田選手をもう信頼していてよかったですね。まあ、そうですね、もう競られても何されても昨日みたいに海田選手が2着になりました。ワンツー、強いですよ彼は。白鳥信夫さんのインタビューに答えてください。野原君、はい、今日はもうね海田君一本に絞ってね。そうですね、競られると思いましたけど、まあ競られても何しようとね、取ります。もうここはもうそれ一本に絞っていかないとね、今後のこともありますし、そう今後のこともありますしね最後のこの優勝戦に乗る最後の壁ですもんね、関門を乗り越えるにはやっぱりそれ一本で行かないとね。そうですね。でも今日は お見事でした。どうもありがとうございます。まあ明日もね、やっぱり海田君一本に絞って、そうですね、まあ、頑張ってくださいよ。はい、ありがとうございます。海田選手とねワンツーが決まったことによりまして優勝のチャンスも出てきましたね。いやもう頑張ります、はい、ついていくだけですよ。この辺りの展開ですがちょっとインコースごちゃごちゃっとしましたね。どうですかこの時は。でも海田君が落ち着いてましたん で、でちょうど中段取ってましたし、もうバックからまくってもいけるし、ここから行ってもね、もうここが一番安全ですね。ダッシュがいいですね海田選手も、いいですよ、はい、でもここ離れたから入ってもらおうかなと思ったんですけど、そういう場面もありましたね、ちょうどよかったですね、はい、もう海田がですね、65回生先輩の意地で力で稲村をねじ伏せた、強いですよ、はい、そしてなおかつ野原さんは伸びてきて海田選手も残ったということで、喜びもひとしおですね。はい、よかったです、はい、決勝レースでもぜひとも頑張ってください。はい、頑張ります。はい、おめでとうございました。はい、ありがとうございました。10レースの確定です。第10レース1着4番野原選手、2着7番海田選手、3着5番大竹選手、連勝短式4と5の組で払い戻し金は1340円でした。さあでは実況でお楽しみいただきましょう。第46回日本選手権競輪、まさに東京決戦、激しい星の潰し合いで神山が、そして稲村が、鈴木が姿を消しております。残る3つの席であります。準決勝戦2025m バンカー5周で争います。まあ、白鳥さん S 級のトップクラス162センチ参加したんですけれども、激しい潰し合いで、まあ、残る9人あと3人ですね。そうですね、はい、最後の準決勝戦です。では対戦メンバーです。1番が福岡の吉岡俊政、2番香川の児玉博士、3番北海道田原信之、4番岐阜の山田裕二、5番東京の恩田茂雄、6番茨城の戸部秀雄、7番岡山の小橋正義、8番東京の波形和夫、9番神奈川の遠沢健二、以上の9人で最後の準決勝戦、残る3つの席です。まあ勝負は市場ですからね、神山が、そして稲村が、鈴木が相次いで姿を消しております。大きく気合を入れました波形和夫、そして昨年のチャンピオン
まあ、ドームダービーは圧倒的な強さでね、前橋のドームダービーを勝った吉岡。しかしその吉岡が昨日この直線の、おとといですか、ね、直線の長い立川でね、堂々と逃げ切りましたからね。そうですね、それもね、すごいタイムなんですよ。はい、一周がね、23秒7、22秒7ですからね、はい。まあ、前半の200が早かったんですよね。そうです、まあ、そのあたりが吉岡らしさ。さあ、5歩一発、ね、吉岡ですね。はいですよね、はい、5歩一発、1番の吉岡が飛び出しております。福岡の吉岡としまさん、そして小橋が早くもつけました。小橋が2番手です。3番手には東沢健二、東沢が3番手、そして後ろ4番の山田1着、そして9着ですけれども、道中は気合のこもったレースを見せてますよね。見せてますね、はい。そしてレコードタイムで直線差し込んだ東沢健二、もう波形がそろそろじわっていきます ね、 ね。さあ、地元東京高官波形勝雄、じわっと前の方に上がっていきます。5番の恩田がマークを取って後ろ2番の児玉、しかし1番の吉岡ちょっと牽制状態。さあ、吉岡牽制状態、外から波形が行くか、外から波形が吉岡を抑えて先行取るか、インコースが空いた、内から今度は山田、内から山田、ちょっと吉岡真ん中包まれた、内から山田裕二、外から今度は山田裕二ですね。山田裕二が内から行きましたね。児玉がインコース行って、外から4番山田、外から4番山田裕二、3番田原が2番手、3番田原2番手、そして1番の吉岡がまくっていく、インコース波形。さあ、吉岡中段ちょっと回れてる。さあ、吉岡ちょっとアウトに浮いた、吉岡はまだ中段5番手、吉岡いけないか、もう一度踏んだ、波形が踏んでいく、波形踏んだ、4番山田先頭だ、山田先頭、2番手田原ちらっと後ろ見た、外からさあ波形、外から波形、吉岡まだ中段だ、先頭山田、先頭山田、3番田原の伸びか、3番田原の伸び、大外から6番スタイ、田原先頭に勝った、田原先頭、外から9番の東沢健二、今日も直線差し込んできました。素晴らしいですね。激しい展開から吉岡敗れ去りましたです。東沢さん、その前に山田さんですね、ごめんなさい。はい、素晴らしいスピードで嬉しい大金星を挙げました東沢健二選手です。おめでとうございます。あ、どうもありがとうございます。おめでとうございます。あ、どうもありがとうございます。東沢さん、すごいですね、連日直線の切れ味。自分じゃないみたいです。まあ、東沢さんね、競輪中継をしているときに私はこう司会しておりますので、よく一着になるんですけれども。いや、そんなことないですよ。すごいですよね。昨年に続いてダービーの決勝戦進出ということになりました。そうですね、はい。まあ、去年はね、高木君の打ちってあんまり嬉しくなかったんですけど、今年はね、いい勝ち方できたんで。さあ、白鳥信夫さんとお話をしてください。連日東沢君、素晴らしい4コーナーからのスピードでね、見直しましたよね。今回はもう無理するより足溜めて、うん、直線長いから勝負って考えたんですけどね、うん、それにしてもね、番手から来るんじゃなくしてね、中盤から来たでしょ。そうですね、まあ、ちょうどいいコースが空いてたんで、落ち着いて見てたんで。かなり今回何、特別練習やってきたの？いや、前回落8球で悪かったんで、うん、前回悪かった、練習を抑えてきたんです。でそれが、じゃあ練習を抑えてきて割にはね、いつもやりすぎみたいですね。普段のやっぱりやりすぎが、成果がちょうど給与になって出てきたのかな、うん、前回の落車がいい給与になったみたいで。でも素晴らしいですよね。まあ、とにかく優勝に乗ったんですからね、そのまた優勝でそのスピードをまた見せてくださいよ。いつもね、出ればいいんですけど。いや、出ますよ。やっぱり気持ちが乗ってる時っていうのはね、やっぱすごいですよ。ここで吉岡選手のまくりに乗って、はい、もう内に切り替えちゃおうかなと思ったんですよ、ダメだから。9番手にいるんですもんね、ここ。そして吉岡のまくりに乗って、まだ後方。この時の心境どうでした？いやー、もうなんかちょっとね、でも昨日この間のイメージがあってね、もしかしたら伸びるんじゃないかと思ったんですけど。同じコースを取っていきましたね。いや、小橋君のコース行こうと思ったんですけどね、小橋君に先行かれちゃったんで、はい、その外行ったらまた伸びたんですけど、はい。今回はね、優勝のチャンスでもあると思いますんで。いや、そんなことないです。立川のバンクはこう走ればいいというの見本みたいなもんですね。よくわかんないですけどね、直線長いですからね、はい、はい。では頑張ってください。はい、どうもありがとうございます。どうもありがとうございました。はい、一着になりました東沢健二選手のインタビューでした。ではここで確定です。第11レース、一着9番東沢選手、2着7番小橋選手、3着3番田原選手。連勝単式6と5の組で、払い戻し金は6370円でした。はい、11レースの準決勝戦を最後に今日の